2017年6月12日、インターネットで照明焚きの遊歩道が落石のため秋頃まで通行止めと知り、久しぶりに出向く。雪解け時期に出現する幻の滝、半の木滝を見ようと車を走らせやってきました。案の定人影は全くなく、レストランも休みで裏手の展望台で撮影を開始。まずは半の木滝を重点に、その後照明滝を撮影。早朝は逆光のためフィルターを使ってみたが、天気が良すぎてうまく映せず苦労する。昼前に雲が少してっぺんより降りてきて、そこを狙って撮影し、満足とはいかないが、ゆっくりと撮影することができた。半の木は落差500メートル近くあるとのことで、滝口、中、下、底と分けてアップで取りつないでみた。照明滝は直接見ることができなかったが、望遠にて水煙が舞い上がっているところを重点的に撮影した。近接して撮影することはできなかったが、こんな作品作りもまた楽しからずや。